台風来るときカレーを作る。台風がね来るんですよね。台風がで、私はいつも台風来るときはカレー作るんですよね。理由はないんですけど、なんか結構前にめっちゃでかい台風が来るみたいな時に2日3日ぐらいなんか外出たら危ないみたいな日があって、で私はいつもコンビニとUber Eatsで生きてるんでやばいなと思って、多分カレーを作り始めたのがきっかけで、なんか大量に作っとけば生き延びれるかなみたいな